今回最初に訪れたのは愛知県岡崎市にあるアメ車のお店シークです。どんな車があるんでしょうか。さあ、今日ですね、愛知県は岡崎市にあるですね、こちらシークさんにやってまいりました。わざとらしく掃除をしております。もうしなくてもいいのに掃除をしております。はい、よろしくお願いします。はい、こんにちは。よろしくお願いします。さあ、シークさんといえば僕は情報はアメ車屋さんだと聞いたんですけど、はい、プリウス屋に変わったんですか。いや、ここはトヨタの町なんで、はい、やっぱりこういうプリウスも押さえておかないと、地元でね、地元で、はい、そうなんですよ。 ただ置いてあるだけじゃ面白くないんで、はい、オリジナルのエアロを作りました。あ、この黒い部分がそうです、シークオリジナルのエアロパーツ、はい、を作った。フロントサイ ド、リアで人一人通れるかどれかないかですね、これね。完全にうちの音声とかは通れないっていうね。はい。またこれ岡田エンタープライズが作ったものとまたちょっと違うんですね。そうです。ちょっとコンセプトは違います。違います、はい、形状が違いますもんね、はい、2回紹介しましたけど。というエコカーがあると思いきや、こういう昭和の車が。シボレエルカミーノ、エルカミーノ、シボレーで、はい、シボレエルカミーノ、エルカミーノ、あーらー、まだ未だにこの人気あるんですか、このエルカミーノっていうのは。エルカミは人気ありますね。特に60年は人気ありますね。あ、そうなんだ、はい、70年じゃなくて。そうですね、この方、この顔、はい、そうですね、はい、でもさ、これって何人乗り、2人乗り、3人乗り。これは3人です。3人乗り、はい。あんま人乗れないよね。男3人で横並びで。うざいよね。なんか見たないよね。そういう方には向こうの2人乗りを。あっちは2人乗りなんだ。そうですね、はい。だからアメリカの、ね、昔 の、 映画とか出てるとこれ出てきますね、絶対ね。そうですね。あ、こっちは開いてんだ。こっちも開いてない。開いてない。こういうレバーになってると。そうです。ちょっと戦闘機をこうイメージしたような。これは、はい、純正でこうなってる。そうです。あ、グレードがちょっと違いますね。あ、これトップが違うの。トップ、レザートップだ。そうです。あ、そしてね、まあエルカミーノもそうですけど、これ最近多くなりましてきたなってきましたよね、これ。そうなんですよ、これ建てたんですよ、去年の。知り合いのところも建てた、これと。何件かあるな、これ。海外のもので、まあうちはこういうアメ車とかやってるんで、ちょっとイメージを合わせた。アメリカ製、これ。そうです、はい、海外のものですね。向こうからキットで来るんだ。そうです、そうです、はい。よく見たら下もローラー層にしてあって。あ、おしゃれに。結構ね、お金かけてますね。はい。はい、それじゃ、ちょっと店内の方に行ってみましょうか。はい。ね、はい。ね、カメラとね、音声がもう、バラバラっていうね。バラ、ちぐはぐっていうね。絶対あそこ通れないから。絶対あそこ通れないから。じゃあ、中行きましょう。中行きましょう。はい。ついてこれないっていう、ね。さあ、早速中行きましょう。はい、失礼します。ね。あー、店内。どっかの店とデジャブするな、これな。こんな店があったな。まあ、いわゆるこう雑貨だったりこうミニカー系ですかね。そうですね。これもアメリカから取り寄せてるんですか。そうです。これはこのエルカミを買った時に一緒に日本に輸入したりだとか、はい、アメリカから直輸入ですね。なるほど、はい。でお客さんが来て、まあ、ここでちょっとつろいで。そうです、ね、もう車は別に買っていただかなくてももうここで遊んでってもらえれば、そういう目的でここを作ってあんで。なるほどね、はい。まあ、なんかね、ステッカーもこうオリジナルステッカーですね。そうです、こういうのも、はい、販売してるということですね。週末がお客さんも多いわけですか。そうですね、土日ですね、はい、やっぱ多いのは、はい、もうたまり場になってますね。なるほど、はい。さあね、最近はもうエコカーで、まあね、置いてあってプリウスとかが多いんですけど、はい、アメ車どうですか、この流れ的には。やっぱ好きな方は本当に好きなんで、もうそこは、はい、燃費は気にせず。この辺のエルカミーノでもそうだよね、はい、決していいとは言えないよね。そうですね、僕は今この古いやつに、まあ、特化して、もともとアメ車全般やってるんですけれども、うん、やっぱ古いやつを今中心に。個人的に好きなんだ。そうですね、もともと免許取って乗りたいと思った車をやっぱり今集めてやってますね。あ、まあまあ、自分の思いを。そうですね、はい。だから、まあ、やっぱ好きな方は好きなんで。特にこの60年代ですね、やっぱマッスルをこう象徴する年式ですよね、はい。向こうからも車を入れてるんですか。そうですね、まあ、こういう古いやつは特にアメリカが多いですね。アメリカがほぼですね、はい。逆に日本で走ってるやつより向こうのやつの方がいいのかな。
そうですね、やっぱ珍しい車レストアしてこっちに持ってきて、ただアメリカ人の塗る塗装下手くそなんで塗装は日本で、あ、はい、あ、それよく聞きますね雑っていう感じの ね、クリアの中に虫が入ってたりとか聞きますね、聞きますねそこは日本で、はいはい、そしてね、まあ、なんかこういうたくさん ミニカーなんかあるんですけど、これ今売れ筋なんですよ。ゼンマイで走るわけじゃないんだこれ。そうです、あのこれはもう押し出してもらうと、巻いて走るんじゃなくて戻しても行くんですけど、まあこれが世界ですね。いやもう大人も子供も、あ、そう、もうすぐなくなっちゃいますねこれは。あ、これいくらで売ってるんですか？1個500円ですこれは。あ、本当に安いんだ ね。そうですね、はい、これハマーでしょ、マスタンドでしょ、はい、でこれがなんでワーゲンのバーゲンでしょ、はい、そんなに悪いよ悪いなぁ。いやもうこれ戻していただかないと、はい、お客さんこれ、ね、楽しみに、はいはい、3、4、ふと、はい、5、6、飛車角の大手、あ、ね、いいの何がしかですか、これ売り物だとか戻していかないと思う悪引っ込めるんだよね、これ引っ込めるんだよね汚れちゃうんであれ入ってない、こっちまだあのあたくさん入ってます、はい、これからの、はい、売りに出すいいんですかじゃあ、ね、今日はあの薬師さんがじゃあこう選んでいただいた、はい、売れ筋ワンケースで、これで本当にいきます。獅子16だよ。あ、ごめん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 、資産12だそんなに本当に、はい、じゃあもうせっかくなんでこれをマジ、はい、君のとこは岡田エンタープライズ超えた、あ、やっぱりということは12名の方が、はい、じゃあ前もうちょっと小出しにしていこう、毎週ね12台を、まあ、3週に分けて4台ずつ4名の方にプレゼントしたいと思います、はい、ご先は番組の最後で、すいませんね、なんかいいきなりぜひ皆さんに、はい、じゃあちょっと何台かねあのサインしておきますかね、これね、はい、当たってもサイン入りが当たった人はあれですけど、一応ガッツさん誰のが来るか分かりませんね、はい、これ全部あの本人からの承諾得てますね、大丈夫です、いいの、僕これ欲しいの、なんでね、いろんな、ね、輪島浩一さんねこれ誰のが当たるか分かりませんね、この4台だけね、ただこれ1周ずつ混ぜていこうね、これは必ず どこかで一緒に行きますね。あと実は薬師さん、はい、うちのこの SK ランド、うん、僕あの通称 SK ランドって呼んでるんですけれども、はい、あのオープニングイベントが12月の23日に、はいはい、やろうと思ってますんで、はい、どんなことされるんですか？簡単な食事なんですけど、はい、用意して、あとはそこに自販機があるんですけれども、はい、もう自販機押せば出るようにその日は飲み放題ですうちの最新のドリンクバーです。あ、もうご自由にってことですか？ご自由に、はい、何も買わなくても？そうです、はい、ちょっと嫌な顔もしますか嫌な顔されたらやめなさい、ね、そうそこはもうさせてもらう、なるほど、はい、分かりました。12月23日 ね、そうですね、ここでね、ここでやります。軽食が出て、ね、まあ、飲み物も出てるということで、はい、シークさんのねオープニングイベントが、はい、何時から何時ぐらいまで、大体通常はもう夜7時で終わりなんですけれども、その日はもう延長でもう夜中まで夜12時ぐらいまではやってますので、仕事帰りの方も寄っていただければ、ね、はい、はい、ぜひ、はい、お寄りください、はい、はい、お願いします、待ってます、はい、プレゼントありがとうございました、はい、いえ、ありがとうございました、はい、ありがとうございました。お客様がくつろげる場所を新たに作ったアメ車ショップシーク、皆さんもお気軽に遊びに行ってみてくださいね。